pegar nosso dinheiro, hein? Eles pegaram nosso dinheiro, hein? Bem feito, otário. Quem manda pegar as coisas dos outros? Que é isso aí? Que vem chegando com tudo. Quem tá batendo nas pessoas. Gostei. Eu gostei. Pô, esse arco é bom, hein? Eu já gostei dele. Bora.
cara dele. こいつはロブルッチ。ここで働いてる。どうぞよろしく。うらっあれ、今自分のこと人間みたいに言おうとした。そうか、わかった。腹話術でしょそれ。マジでか。じゃあ文句言ってたのお前じゃん。めちゃめちゃうめえ。気づかなかった。妖精、どうでもいいことだ。ほらこいつは人とまともに口が聞けねえ変人なんだ。待て、なんだその女は。何よ。ハレンチなんだよ。ダメ、足を出しすぎなんだよ。ここは男の職場だぞ。なんて格好してきやがる。マウリ。Ah, me poupe. ついて。てめえもだ、カイファー。私も怒りもなくそんなフラチな服を。 Vai tomar nesse seu 何 cu, 度言 vai. ったらわかるんだ。ズボンを剥げ、長ズボンを。長ズボンって。あいつも変人だ。まあそこまでだ。とっとと扉を開けて中に入ろう。それにしても閉め扉だな。しかしこれ手動なのかよ。この変人2人で開けられるのか。おい、こいだ。こいつらはこれでも船に関しや一つの国に5人しかいない職長を務める報道の技術者だ。さっきの覚悟もその人。ここは職人の腕一本の世界。性格は妙でも気にする。また妙だな。開き始めた。お金は手放すなよ。中に盗人はいねえはずだが。さっきは俺にも落ちとかってしまった。ルビーな。おい、しっかりブルーカードしろよ。おい、任せろ。任せろ。この一番トップには華麗なカンパニーの主力が集まり、最も難しい依頼を引き受ける。さあ、中に入る。Pô, vai conseguir encontrar o cara, né? 造船所ってな、近くで見ると迫力あんな。ほんと。おお、お台海温泉作ってんぞ。誰だ。職人だらけね。さあ、 Vamos achar o carinha lá que vai consertar a Mary. Oi, Mary. おい、社長がおいでになったぞ。 Eles não estão procurando uma pessoa pra poder ajudá-la no barco? A consertar os estragos? おう、後で回る。お疲れ様です。ナイスバウンサー。まあ、お疲れ。 É aí que eles vão achar. Eu sei aquele cara, mas vai ser aquele cara lá? なんだ。E pra mim ia ser outro. やるな。もちろんです。この年では腕がすぎ。その昔、この島ではもともと造船業が発展していて、7つの造船会社が競い合っていました。そんな中、彼は天才的な Esse 造 aqui é 船 mandar outro pra 技術 fazer. を生み出し、5年前にその7つの造船会社を一つに束ねて発足したのがこのガレーラカンパニーです。彼の造船に対する熱意の皆もずっと変わらず、職人たちは彼への尊敬を忘れない。そしてその腕に誇りがあるから職人たちは海賊にも権力にも屈しない。ここはそういう場所です。おい、おっさん。この大工なんだってな。俺と海賊やらねえか。何言い出すんだ、こら。無礼者。まあまあ、ああいうやつなのよ。すまねえな。まあ、お前らの上にはどれかの人だ。そうなんだ。俺たちはよ、この島に船の修理の仲間を探しに来たんだ。それを振らないとは5万ドルが海賊船に乗りてってやつがいるから、希望して生きてってやつがいるわけにもいかない。本当か。いやー、話がわかるな。それはダメだね。まあ、俺はダメだろう。市長だぞ。関係ねえ。Tudo
Quantos episódios tem esse arco? 一度でいいから打ってみてえな。チャンス。正じゃねえか。なんでだろうな。練習打ちとかさせてくんねえのかな。しかし待てよ。俺たちも今や36ベリー持ってんだ。あんた逮捕も1問と言わず買えるはずだ。Ai, que frio do caralho. どこ行っちゃったんだよ。こっちだ。 Esse arco tem 300 episódios? Tá louco? 匂いは。やっぱり。それにしてもロビンちゃんと一緒にいた可愛いやっぱりちょっとどこ行ってる？あ、さっきの人、船見てくれた？ああ、見てきた。アイスマンさん、ここにおったんじゃな。事情は分かってる。どうだ？それが。ルフィ、降りてきて。 Nossa, que frio. おー、今行く。 Bolacha não, biscoito. retardado. E agora? A Mary vai morrer? でも今日まで普通に後悔してきたのよ。例えば無理に修理したとして次の島まで持つ確率はゼロじゃ。Caralho.
Ô, Mary, vai deixar a gente na mão, cara.